咳に効く激痛ツボご紹介します。場所は超簡単。首を倒した時にポコッと出る骨のすぐ下から指1本分横。そこがテイゼンというツボです。左右同時に1回5秒5回ずつ痛気持ちいい強さで押してケアしていきましょう。押し方のポイント。指でツボを押さえて首に引っ掛けるようにして押すと力が入りやすいですよ。また温めるのも効果的ですので、首を触った時に冷たい感じがした時はぜひ温活グッズなどを利用して温めてあげてください。このテイゼンというツボは気血といって経絡の中にあるツボとは別である3体のツボです。気血は昔から即効性のあるツボとして受け継がれてきているものですので、風邪の時や喘息で咳が辛い時、お薬とツボ押しを併用してぜひお試しください。今日もお疲れ様でした。